宮崎市議温装市末吉町大淀川は、宮崎県、鹿児島県内を流れ太平洋に注ぐ、大淀川水系の本流であり、宮崎県を代表する河川である。都の城盆地外縁部の金を竹に発し、都の城市を経て、山地内を穿がちつつ東へ向かう。宮崎平野を流れ、宮崎市都心部の南で日向灘に注ぐ。明治初期までは流域ごとに、 別の名称が使用されていた。例として、川口部では赤江川か赤江川、宮崎市や床あたりでは、大川、宮崎市高岡町付近では左、流川、都の城では竹の下川と呼ばれていた。しかし、全国的には、江戸時代中期の日本地図に大淀川の名が見られ、地元にも町村静止港までに定着していった。大淀村の住民が、 大淀と命名した理由として、大淀川の南側に位置することを挙げていたという。大淀川の名前については、諸説があり、定かではない。川口部の赤江川については二つの説がある。高岡町の左流川についても二つの説がある。なお、上井角圏日記では、助ケ川、去川と書かれており、現在の地名は猿川である。 都の城の竹の下川は地名に由来し、昔には竹の下とも書かれた。城山の外貨の意味だったが、時が経つうちに竹の下になった。自治体名は流域の市町村。立花橋天馬橋大淀大橋。ありがとうございます。